もうちょっと大きかったかな。もう一回行こうか。でかすぎるぞ。これはでかすぎるぞ。よし。
回ってるぞ。気のせい。気のせいか。アジか。これはあれか。測れたか。くそー、でかいか。いや、大丈夫やろ。せっかく当たったのに。測れてもた。もうないな。チャンスは1回や。飽きませんね。よし。じゃあ、頑張ったな。よっしゃ。終わりましょうか。今日もダメ。